この絵の奇妙さにあなたは気がついただろうか。たくましい青年、麗しき乙女。だけれども乙女の足は不思議にも木の根と複雑に絡み合っている。これはなぜだろうか。この作品はギリシャ神話の恋物語。右の男は太陽神アポロン。ある時彼は恋をした、一人の麗しき乙女に。なぜならば恋の神クピドがいられたものを恋に落とす魔法の矢でアポロンを貫いたのだ。彼は一人の乙女に恋をするよう仕向けられた、麗しき乙女ダフネに。だけれどもクピドは残酷だった。その恋の相手ダフネが彼になびくことはない。クピドは別の矢でアポロンを嫌うようダフネの心も同時に射抜いたのだ。ダフネがアポロンを毛嫌いするよう仕向けたのだ。だけれどもアポロンの抑えきれぬ思い、愛の力には耐えられぬ。だからアポロン、彼はダフネを力ずくで手に入れようとする。そして手ごめにされようとする。今まさに彼女は願った。嫌いな相手に囚われるくらいなら姿を変えてしまってくれと。そしてそれを聞き届けた川の神により、ダフネは月桂樹へと姿を変えてしまうのだ。アポロンが彼女を手に入れることは永遠に叶わない。ここで描かれているのはそんなアポロンとダフネの姿。アポロンの手はダフネの方に向かっているが決して届かない。ダフネは今まさに変身するところだ。彼女は最後にアポロンをじっと見つめている。彼女の思いが、そしてアポロンの表情が私たちの心を貫く。